ピーテル・パウル・ルーベンスによる本作品の模写、アダムとイブ、プラド美術館所蔵。アダムとイブは、正規ルネサンス、ベネツィア派の巨匠ティツヤーノ・ベチェッリオが制作した絵画である。油彩。主題は、旧約聖書、創世紀のアダムとイブの物語であり、ティツヤーノは、古代の彫刻などからアダムとイブの図像を作り上げ、鮮やかな色彩の風景の中に二人を描いている。 具体的な制作年や注文主は不詳だが1550年頃の制作と考えられている。バロックの巨匠ピーテル・パウル・ルーベンスが模写した作品の一つとしても知られており、いずれもマドリードのプラド美術館に所蔵されている。創世記によると、エデンのソノで神によって創造されたアダムは、ソノの木々の果実はどれを食べても良いが、知恵の木の果実だけは食べてはならないと言われた。 その後、神は、アダムの暴ら骨からイブを作って、アダムの妻としたが、イブは蛇にそそのかされて、チーノキの果実を取り、夫であるアダムにも与えて二人で食べた。しかしそのことを知った神は二人を、エデンの園の東方に追放した。ティチアーノは、創世紀におけるアダムとイブの物語を忠実に、視覚化している。チーノキの左側に、アダムが座し、右側にイブが立っている。 知恵の木には一匹の半身半蛇の姿をした蛇がおり、誘惑されたイブは知恵の木を見上げ、蛇に向かって手を伸ばして知恵の木の果実を受け取っている。それに対してアダムはイブを止めようとしている。知恵の木の果実は伝統に従ってリンゴによって表現され、二人の下半身はやや不自然な形で伸びる一軸の枝葉で覆われている。またイブの足元には一匹の狐が描かれ、 悪徳と欲望をほのめかしている。ティツィアーノは、バチカン美術館のラファエロ・サンチオのフレスコが、アダムとイブから、座像のアダムと立像のイブを組み合わせるアイデアを得ている。アダムのポーズは古代ローマの彫刻、品種のガリア人に由来する。1550年代のティツィアーノの作品は、この彫刻から影響を受けており、失われた絵画、タンタロスあるいは、 ラグロリアにおける預言者モーセに、それを見ることができる。一方の果実を受け取るイブのポーズは、ファルネーゼの王子の彫刻のディルケが元になっている。また、アルブレヒト・デューラーの1504年の版画、アダムとイブとの関連性も指摘されている。加えて、ティツヤィーノの1511年のパドパのフレスコ画や一説に、画家の弟、フランチェスコ・ベチェッリオの作とされる。 ルクレティアといった作品と同じように、イブの顔に影を落とすことで劇的な効果を生み出している。X 線撮影による科学的調査はティツヤーノが構図を大きく変更したことを明らかにした。元の構図ではアダムは現在のように体を正面ではなく、もっとイブの側に向けていた。またイブの左腕はもっと低い位置にあり、下の枝からリンゴを自ら取っていた。 同様に蛇も少し低い位置にあり、二股の尻尾は元の構図では2本の枝であった。このイブの左腕と蛇の位置の変更は、リンゴを取る行為がイブ自らではなく、蛇に誘惑された結果であることをより明確に示すことにある。しかしこれらの変更は構図上の問題に十分な解決をもたらさなかった。その原因はティツヤーノが、 彫刻作品に忠実でありすぎたことにある。そのためティツヤーノは、アダムの下半身を覆うために不自然な形で、一軸の葉を加える必要があり、画面全体の効果を損なっている。あとに、ルーベンスは本作品を模写した際にこの欠点に気づき、アダムのポーズを、X 線撮影が、明らかに下元の構図に近い形に変更し、さらにアダムから、一軸の葉を取り去っている。 ルーベンスは他にも変更を加えており、その結果、ルーベンスのアダムとイブは、キツヤーノの数多くの模写の中で唯一、オリジナルを描画する作品となっている。絵画の制作年と注文主は不明だが、アントニオ・ペレスの父、ゴンザロ・ペレスが所有していた可能性がある。1573年から1585年にかけて、 アントニオ・ペレスがこの絵画を所有したことは確かだが、彼の邸宅ラ・カシーラが完成する1573年まで所有していたことが確認できないため、研究者たちは父親の遺産から引き継いだものと考えた。アントニオ・ペレスは殺人容疑で捕まる1585年までアダムとイブを所有したが、その後はその他の絵画と同様にフェリッペ2世の所有物となり、 アルカサルの聖具室に飾られた。1628年から1629年にルーベンスがアルカサルに滞在した時にはエウロペの略奪などと共に模写された。1636年の直前に聖具室から世俗的な空間に移された絵画は1734年の火災までアルカサルにあり、同年にブエンデティーロ宮殿に1747年に 新宮殿に移された後、1827年に、プラド美術館に所蔵された。なお、絵画は1734年の火災で損傷し、修復されている。また、ルーベンスの模写は、彼の死後、スペイン王室のコレクションに加わっている。ありがとうございます。